さあ、その普段あんまりお仕事してないのにこんな大げさにお祝いされると気まずいっていうか。今さら気にするくらいなら普段からしっかりやればいいのに。なんておこごとはさておき、お誕生日おめでとう、りんちゃん。変に遠慮しないでくださいね。みんなりんちゃんのことをお祝いしたくて張り切って準備したんですから。うん、そうだったんだね。ここまでしてもらったんだから、私も心を入れ替えて来年からはお仕事頑張るよ。本当だべか。苦労して誕生日パーティーを用意した甲斐があったべさ。で、うん、ちょっと待つべ、来年？そう、来年から。というわけで今年も一年ぐーたらライフで平常運転していくんでよろしく。毎度思うんだけどさ、こう一気にちゃちゃっと壁に絵を自動で描いてくれる魔法とかないの？エリザベスパークにはそんな高度な魔法を扱える人がいないので。お姉ちゃんならできるかもしれないですけど。でも魔法でお絵描きってちょっと憧れるわね。頭で思い描いた通りの絵が出来上がるのかしら。そんなことができんならなかなか便利そうだべ。看板とか新調して客受けがいい牧場にしてえなー。